で続きまして、はい、4試合目ヘビー級120キロ以下キック牧伊沙耶 vs 松井健ということで、これどうですか。これはあれですか、あのエドポロス選手に負けた同士っていう感じの、まあそうだね、マッチメイクで、うん、はい、だけど、うん、2人ともはいい戦いしてたし、うん、松井君もかなりやったよね。いやね、前線してたよね、うん、延長までいったし、これめちゃめちゃ勝負論あるんじゃないかな。確かに、普通にエドポロ対松井よりも面白かったもんね、勝負論的に最初からこっち組んだ方が確かにね、そう、8でやってもよかったっていうか、うんうんうん、全然これで勝った方がエドポロぐらいでもよかったのかなっていう。あ、まあ、順序逆になっちゃったけど、うん、全然これも勝負論ありますね、うん、どちらが勝つかこれ分かんないもん。喧嘩自慢同士、面白い喧嘩しましょう。松井君、楽しい喧嘩しようか。